ね、かっこいいな。みんなこっちだった。まだ。いるね。フラッグ向かってフラッグのすぐ右あたりにいますよ。仕方ない。まあまあでも勝ちは勝ちですよ。取った？オッケーオッケー。これすがちょっと一瞬迷う。ごめん。あれ今の音あっちだった。
っちクリアですよ。すげえいじめられてる。取られたんだじゃあ。ああ、来た。投げて